僕はモスクワで生まれた。だがその頃のことは何も覚えていない。旧世界が核の炎で破壊し尽くされた時、僕はまだ赤子に過ぎなかった。僕を含む4万人ほどの人々が町の地下深くにあるメトロの駅に避難することで生きながらえた。あれから20年が経ち、終わりなき冬の懐へと上がっていくのは一握りの勇敢な者たちの役割となっていた。メトロは我々の家である。トンネル内を闊歩する悪魔のごときミュータントどもに対する砦だった。それでもなおいつの日か地表に戻れるだろうという希望は捨てていなかった。だがある日、新たな脅威にさらされた我々は人類の存続をかけた戦いに身を投じる羽目になった。トンネル内の気温が下がっていく。ミラーと僕は地表に近づきつつあった。もうじき吹きすさぶ風の中へと出て、そこで待ち受けている悪夢と戦うことになるだろう。この長い旅もあと少しで終わる。だが僕に最後まで見届けるだけの勇気が残されているのだろうか。おい、アルジュ、自分の駅を出発した時、こんなところに行き着くなんて考えたのか？世界を救おうとしているのか、地獄に落とそうとしているのかもわからずに。掴んだぞ！軍の前哨基地を抜けなければ地上には出られないぞ、アルチョ。
援護する。奴らが来るぞ。一緒に引っ張るぞ。用意はいいか。すでに塔の近くにいます。どうぞ。了解。塔の最上部に到着したらまた連絡する。その後こちらの位置を確認してくれ。どうぞ。
ぞ大佐。今の聞こえたか。ほら、あれはなんだ。